あーでお好きです。スーパーマリオパーティージャンボリー、マリオのレインボーキャストの時間がやってきてしまいましたね。ではまず順番決めていきましょうか。今回ね、チャンピオンシップルールでやっていきますんでね、いつものルールはまだ違いますよ。12ターン制になってましてね、はじめにみんなアイテム持ってきてますんで、いろいろルールが違う時あります。このステージのスターの場所はここ指定やね。今回のボーナススターが先に発表されますからね。のんびりボーナスや。うわーマジか、これやばいな。おー、みんな買い物電話持ってきてるやん。そう、チャンピオンシップルールはね、アイテム選んで持ってこれるんですけど、みんな買い物電話選ぶとはな。サイコロ4番から入っていったね。まあ、のんびりボーナスがね確定してるんで、それをどう取るかっていう判断で、そしてラッキーマス選べますからね、ダブルサイコロ選んでいくという形になりますね。まああえてダブルサイ取らずにのんびりボーナスを狙うっていうのもありやけど、逆に言えばもうダブルサイコロでスター無双すればすれば強いと。これがマジで難しいのよ。さあ9番、これもシュウさん開幕からのんびりボーナス諦めたんちゃう。ほらよろしく、あ、よろしく言うてるね。でチャレンジモードなんで買い物数に限りあるんで、回数券ね2つまでしか買えないですから、売り切れてしまうからね。これやばいよな、売り切れがあるっていうシステムですから。いや俺しかも次のターンカメックショップやからさ、買われへんねんけど。そして青マス止まり、やったー。さあいきなり初手買い物電話使います。ここ開幕買い物電話使うことによってノコノコショップに電話つながるんでね。これほらカメックショップとかじゃなくて、ほら残り1個やからこれ買っとかなあかんねん。回数券売り切れる前に先に電話で予約取るっていう。おもろいなこのシステム。開幕いい戦法やなこれね。参りました言うてるやん。いけ、よし、これでもう回数券売り切れたんでね、もう二度と回数券誰も買えない。しかも俺こうカメックショップでなんか買っていけるんで、何買ったのかな。あ、何か呪いサイコロしか買えないか。呪いサイコロ買おう。まあでも買い物ボーナスがないですから別に無理に買う必要はないんだけどね。まあ戦略の一角として呪いサイコロ買っとくわ。そしてなりますかというと青マス止まりとなります。サイコロ8番いったね。8番で買い物はまず確定やん。のこのこショップ確定。4コインで土管買っていったね。確かに土管はいいな。のんびりボーナスに圧かけながら移動できるもんね。そしてヘッポコ青マスという形になるね。4人でミニゲームさ、選べるねこれね。どれ行こうかな、まあ、傾けゴルフ行ったろうか。さあ逃げろゴロゴロ岩か傾けゴルフか。オッケー、傾けゴルフや。さあ傾けゴルフスタート。俺左下ね。いけ、ちょっと跳ねさせてブレーキ。うまい、完璧だ。あ、でもお友さんもうまかったね。さあみんなうまい。さあラウンド2行きましょう。どっからスタート、下からかな。下からスタート、跳ねさせて入っていく。うわーうめえなお友さんよ。さあどうだ。おっとテレサがひっくり返ってる。シュウさんは安定行動を取っているように見えますが、あーっとひっくり返っていく。さあもう一度チャレンジ。あ、大外から回っていくね。バンカーを嫌ったな。うまい。いやこれちょっとお友さんに早く行かなあかんから最後。いけ、跳ねろ跳ねろ跳ねろ、落ち着いて。あー負けた、マジか、うめえなそれは。お友さんがちょっとズバ抜けたな。フィニッシュ。はい、ということでね、傾けゴルフを視聴した2人が上位という形になりましたね。今回ミニゲームこんな感じで視聴できるんだよね。ダブルサイコロ5と10、15ということは、これわらわらさんがねのんびりボーナスを捨てていくような立ち回りですよ。あ、カメックの回数券も売ってんねや、ここカメックショップも。知らんかったわ。なんかあれやな、チャレンジモードやからいきなり1ターン目からさ、奪います売ってんねや。うわそうなんや。お友さんひっくり返って思ってるやん。俺もやわ、知らんかったわ。あのショップが更新されるとかじゃなくて、もう開幕からさ、奪います横取りボックスとか売ってんねんな。じゃあ俺カメックショップでコイン温存しといてさ、スター奪います買った方が良かったってことか。すげえな、チャレンジモードおもろいね、また新鮮で。さあ右ルート行きまして、まあアンラッキーマスはどうだ。チャレンジモード、あそうや、チャレンジモードやから絶対にビリに渡すんや、コインを。7コインビリ渡し確定なんや、嬉しい嬉しい。キノコの回数券と2番でどこまで行くんでしょうか。まあ、このステージテレサはね奥側におるから、左から回ったらテレサ強いけどね。しかもチャレンジモードやからテレサ15コイン確定やからな。アイテムでダブルザイコロ取ってて、キョトーンっていう形にはなりましたね。お、呪いサイコロ自分にかけてラッキーマス行くわ。のんびりボーナスに圧かかるっていうのもありますからね。だからラッキーマスはね抽選じゃないからな、コインかどうか選べるんで、まあ、ここはダブサイかな一旦。あの狙いの的になったらあかんから、テレサの、テレサに狙われないためのダブサイで行くわ。買い物電話を起動していった。ここで
さあ何買うんでしょうか。欲しいものあるみたいやね。何買うんだいってことで、まあ、売り切れとかもありますからね。トリプルサイコロ買ってたってことはもうのんびりボーナスはもう考慮しない。まあでものんびりボーナスなんでね、狙って立ち回るもんちゃうもんな普段。暴れ散らかしてスタートとか強いっていう考え方やもんな。やっぱサイコロ10番めっちゃ暴れてんな。さあこれはテレサの手前ぐらいまで行きそうやな。右ルート選択していってラッキーマス固定やな。さあ10コインかどっち行く。ここ10コインなんや。やっぱまあコインでトリプルサイコロで、うわ強いな。もうスターに最速で行くつもりやな。さあボーナスミニゲームや。これほんまコインちゃんと取っていかなあかんから、負けてる場合ちゃうけど。チーム戦だここは。ただお友さんさっきミニゲームの実力うまかったの分かってる。俺もよろしく言いたいね。うわーこれはさすがに消えな振り子かな。お友さんも言ってくれてるわ。さあどうだ。お消えな振り子3人いった。どうだ。危険な振り子です。行きましょうか。さあ行きましょう。お友さん上手いんでかなり信頼して立ち回るわ。はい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 、うまい。よし、いやさすがやな、うめえ、安定しとる。ほいはい離して、はい、まあ、安定でいいからね、勝ってるから。相手一回落ちてますから。あ、もう一回落ちた。オッケー、強い。いやーやっぱそうやんな。危険な振り子レース選ぶよね、そらね。ズター奪います。ハプニングマスに仕掛けていったね。サイコロ2番で自らハプニングマスにハマっていって、お友さんひっくり返る。そのスタンプおもろいな。トロプーの A っていうスタンプほんまオーバーリアクションでいいと思いますわ。おすすめで、これハプニング踏まったんでクッパに変わっていくと。ダブルサイコロ3と3、ゾロ目だ。すごい、やられた。で6マスやからテレサ到達で、これがね15コイン固定なんや。このチャレンジモードマジ強烈やからね。もう連打とか関係ないんでね。さあ15コイン獲得や。そして青マス止まりという形にはなります。ダブルサイコロいこうかな。ダブルサイコロで6と1、よし、いい感じやね。あんま出しすぎてもよくないなと思ったから、まあ、テレサは行きたいからな。アナキーやろこれ。アナキーちゃうんや。あ、じゃあこっちやな。テレサ前で一回止まろう。1で待機して次のターンテレサかけていこうか。ナイス。サイコロ4番いったね。4番はハプニングマスになったんで、これで誰か喜ぶよな。お友さんが喜ぶんか。じゃあお友さんが今あれかターンしたんか。お友さんそれで2人おることになっちゃうもんね。ミニゲーム4人でミニゲームいきましょうか。まあ、照らしてイルミですよね。さすがに照らしてイルミしか勝たんよこんなん。イルミイルミ照らしてイルミでしょ。オッケー、照らしてイルミや。これ得意やな俺。さあいきますよ。ゴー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 さすがにアイテムいっか。アイテムいったね。アイテムでダブルザイコロゲットしていく。買い物電話でノコノコショップに電話をかけた。まあ確かに今って35コイン持ってるからバッコリもキャスルーレット買う可能性あるもんな。あ、取りざい行くんかな。あー、キャスルーレットいった。すげえ。これでね変えることできますからね。まあ、変えれるかもしれないですからねこれね。ヒノピオとニスクッパ入れ替えることができるかもなんで、あくまでもルーレット当てないと変わらないですからね。サイコロ4番は何マスでしょうか。アイテムマスだ、強い。3位判定どうか。呪いサイコロとかもいいね。のびりボーナスですからね今回ね。さあここは、まあ、このターンでね1出してる場合じゃないんで回数券使いますわ。ここ1出してテレサできなかったらお友さんにトリプルサイコロでスター買われちゃうんで、ここはキノコの回数券でテレサ保証します。えっ、サイコロ8番結構走ってもだな。のんびりボーナスもちょっと狙いたいなっていうとこやってんけど、まあ、ここでちょっとお友さんからコイン回収しとくことが大事なんでね。15コインさあ15コイン回収して57枚到達している。で問題は何マスに座るかやな。ハプニングまで行くか。ハプニングまで行く、あ、いいんじゃない。まあ、いいか悪いか微妙やけどな。まあまあまあハプニングで一旦クッパに変えとくわ。
サイコロ10番ということはこれはもう行き過ぎる可能性があるよ。ひっくり返って持ってるやんけ。ただまあ右から回ればまだ大丈夫やからね。左から回って左右力突っ込んだ、クッパマスに突っ込んでいく。うわひっくり返って持ってるやんけ。さあクッパマスはね、チャレンジモードって確か厳しいね。そうチャレンジモードって厳しいのよ。絶対にスター取られんのな。でスター持ってなかったら半分取られんねん。チャレンジモードのクッパに救済はおそらくないでしょうね。もう絶対に踏んだくられるとかしかないと思うんで。さあ全員赤に変わったんで4人でミニゲームという判定。素潜り不利よ。いやーカーシー温度かな。俺もカーシー温度かなと思うわ。枠悪いもん。フリフリスロー3番手やからさ、フリフリスローやったら端っこ取れないからね。さあと、まあ、カーシー温度やったらまあ最近で言ったらもう見せたことないレベルに上達してるんでいけるかなって自分信じたいっすよね。やっぱここは昔は苦手だったこのカーシー温度位置も今はもう成長しほぼほぼこなせるようになってますからね。そろか影をかわしていく。これは、ね、色が違うじゃない、ちょっと嫌やねんこれ。なんや言うやつやんなこれな。小麦パンじゃなくてなんか言うやつやってんけど忘れました。色違うパンの生地ね。で こっちが登って高低差がね結構ね見にくい。はいこっちすぐ登った方がいい。すぐ登ってこっち登りたい危な。はいここのすごいすごい反復横跳び。やべうわーマジで嫌や今の。全員畑落ちろそんなんやったら。うわーちょっと人がごった返してやられた。マジ悔しい。 New turn. ターン5人でマリオジャンボリ触れてきた。来た来たやったやったやった来た来た。みんなやったおせ。マリオについに会えるぞここまで来てマリオパーティージャンボリ発売してからやってきましたけどついにマリオのジャンボリフレンド来たわ。サイコロ9番にてテレサの方がクッパに直撃してしまうという判定。これ厳しいジャッジ。ひっくり返ってる方もいるが、さあクッパに20コイン支払ってねズターゲットできますからね。テレサコイン0枚でという形になります。さあ来たクッキーのようなものこれを授けられます。おめでとうございます。ズターです。おめでとう。そして初期打ちに戻ってラッキーマスやね。10コインやなさすがに。ここは10コインいったね。さあここ呪いサイコロ起動して俺にかけんねや。呪いサイコロ何やったっけその辺のマスって。呪いサイコロぶっかけられていく。サイコロ1番まあ自分に呪いサイコロみたいなもんやな。ここは喜んでるわ。のみりもらってなってそうやな。まあここ確かに今スター買えるもんね。キノコの回数券切ってスター買いに行くという立ち回りはありやけどマス次第な。マス11マスかいける可能性もあるもんね。ここねここスターいけるか。いけなかったらトロップで俺クッパ直撃になるから。うわー賭けやな一種の。いきますか回数券切っちゃおう。ここほんま大事。6以上出せばそれで OK。 あ回数券破れちまったか。いきましょう。1番ということでここは買えなかったね。買えなかった場合はなんか空いてますか。座りたいね。ラッキーマスでダブサイ買いに行こうか。 OK ダブルサイコルが確定でゲットなんで。でお供さんが、まあ、土管で逃げる可能性あるもんね。ここ土管で、あ逃げないか。土管逃げる必要ないんか。クッパスターに突っ込めばいいんか。スター突っ込んで別に買えないだけやもんね。サイコロ6番でキノピオに突っ込んでったねここはね。はいということで突っ込むだけでねクッパに変わりますからね。スター変えるか変えないかは関係ないんでね。そして何ますでしょうか。ハプニングマス来た。オッケーオッケーオッケー。よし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 。でも次のターンでもキャッスルルーレット使われてしまうな。1対3でミニゲームいきましょうか。1対3なんでまあ、カプセルラグトリーでいいんじゃないか。あ結構分かれたなみんな。カプセルラグトリー勝てるでしょ3人。何ピコハンデ横取りか。さあ行きましょう。ピコハンデ横取りやから逃げなあかんよ。逃げまくって、おおすごいすごい。テレサめっちゃかわしてくれたね。はい叩かれたか。ほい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 。あ無理か。無限かわし無理な。やっぱ重たくてそんな小回り効かなそうやな。あーうまいな。かわせ。ちょっとでもかわす時間あればねいいねんけど。あテレサうまい。あーふっふっふっ。あー無理か。まあ、2発かわしたから許して。連番で俺になるか。うわーそれ嫌やな。連続で俺始末しに来た。かわせかわせ。オッケー9対12。New turn. Time to play. 短期プレイ。
買い物電話でノコノコショップに電話をかけていく。さあ何を買うんだい。キャッスルルーレットが残り一つですが、キャッスルルーレット買っていく。さあこれでキャッスルルーレットが売り切れという形になりましたね。大人気商品。サイコロ2番にてラッキーマス。ここはコインを選ぶでしょうか。コインを選んでいく。さあここはキノピコダブルサイコロでいったね。キャッスルルーレットではなく、もう自分がスターを買いに行こうという狙いでしょうか。8とでかいぞ。でかい。出目から8と8やったら買えるが、8と1の方。さあこれはハプニングマスに座れれば、でかい。ハプニングマスその辺ないよな。レッドボーナスがないよ。レッドボーナスがないけど突っ込んでいく。もうのんびりボーナス確定なんでね。ここは俺ダブルサイコロでスター突っ込むわ。さあ行きましょう。1と1と1。ゾロ目来たー。やったー。嬉しくねー。ゾロ目で VS マスや。さあチャレンジの VS マスは何コインや。あ、今回20コインずつなんや。チャレンジやから20コイン確定やってさ。いやでかすぎやな。あ、選んでいいの俺。あ、マジで俺選んでいいの。マジっすか。じゃあ俺片付けゴルフ2回目嫌やな。ミニミニトライアスロンでしょ。行くわ、これで行こう。選べるのやばいやろ。ミニミニトライアスロン行きましょう。パタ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 。さあこれによって何コインゲットできるか。48コイン、でかい。 VS マス営業終了。サイコロ1番で一旦スキップという形を選択している。泣いてもうた。さあボーナスミニゲームや。しかもチーム戦確定。2対2でミニゲーム確定盤面から何選んでいこうかな。2人でカード合わせでしょやっぱ。さあ行きましょう。2対2どちら。うん、キラー渡り。さあ急いでキラー渡り行きましょうか。まあ、この辺やね。あんま奥行きすぎたらねつまずいちゃう時あるんで、ある程度まあ3マス飛びぐらいで固めといてあげた方がいいかなっていうとこやね。はい、でこの辺りまで固めて、ここ行くわ、ここ行くわ。なるべくロスがないところに渡したい。ここ1個作っといた方がいいな。ついここやね。あーナイスと思ったけど、そこむずいよな。わかる気持ち。絶妙にジャンプ調整むずいんすよ。ほら、それ決めてくれよな。あかん、負けた。さあ、ターン7。マリオあと1ターンやで。キャッスルーレット使っていく。さあ、ここキャッスルーレットでクッパに変わってほしいな。いけ、クッパに変われ。ルーレット当ててくれ。クッパ当ててくれ。クッパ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 頑張れ。どうだ、かーん、通常や。何の意味もないやないか。2出せ2。10。10で一気に行くつもりか。キノコを買っていったね。でもってどこまで行くんでしょうか。マリオ届くでしょうか。マリオ届かない。これはマリオ届かない。惜しいという声が出ましたね。そう、このスタンプ可愛いからね。ほわ、マリオ惜しい。左で、まあ、テレサ行こうという考えですかね。まあ、レッドボーナスの概念はないですから今回は。でこれでキノピコがね回数券でほぼ確定なんよな。今のだからキャッスルーレット絶対決めてほしかったんよ。キノコの回数券と4番にてました確定という形になってしまいましたね。これはちょっとキャッスルルーレット決まらず。おめでとう。そいでもって青マスや。よかったよかった。さあ行きましょうか。どうか。2番押してハプニングマスや。いいとこや。ハプニング自分で踏めた。セルフハプニングで次のターンスター狙える。さあお父さんトリプルサイコロ切らないでいく。これどうだ。マリオのジャンボリーギリ届くかどうか微妙なとこやな。土管を買ってきましたね。そいでもってどうだ。ジャンボリーフレンドマリオにちょうど届かない。惜しい。これは不が出ますね。さすがにふわふわ。さあふわがいっぱい出ましたね。ふわーってるよみんなで。1対3でミニゲーム。これはどうかな。どれも微妙やんな。トゲトゲプレートバトルもちょっと興味あるかなっていうところ。やりたいという意味でね。勝てるで打ったらどうやろう。勝てるで言ったら対決キラーマシーンなんか。あ、対決キラーマシーンや。さあ対決キラーマシーンいきましょう。まあこれ3人おればね、誰か上手い人おればかわせるからね。いけ
オッケー、ナイス見切り。まずかわしたね。みんな上手いですからね。さあこうしっかり3人残っていこうな。なんか誰か犠牲になるみたいな戦法やめよう。ちゃんと全員でかわせ。オッケー、そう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 、もうみんなで生き残ろうぜ、3人がかりで。それでええやん。さあ来るぞ。右にアプローチかけてそうやな。左間に合わない。それうわうまい、それうわ今のうま。もう左決め寄ってきたな。あトロペちょっと任せた。ここはもうお友さん頑張ってくれ。逆にフィールド広がったからやりやすいやろ。あうまいな。いや今の避けられへんわ。さあマリオバイバイという形になりましたね。会えず。ラストスパート行きましょうか。でラストスパートもクソもないねんな確か。これチャレンジモードやから何もルール変わらへんかと思うね。順位確認して、でここからラストスパートが3が6に変わって決闘始まって、のんびりボーナスですよ覚えといてくださいねって言われただけやね。それで終了。バイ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 。マリオ動画初登場ありがとうな。ジャンボリミニゲームなかったわ。キノコと5番でテレサ確定やね。ここは俺がちょっとコイン持ちすぎてるからな、テレサの対象になってま。あシュウさんがなんか友達だよねとか言ってごまかしてるな。自分スタンプ持ってるの隠してる。スタンプでほらスタンプ連打するとね、これ隠せんのよ自分の持ってる数を。さあここキノピコから行ったね。まあ俺も狙われるからな次、多分さすがに次狙われるの俺やと思うからな。でもってなりますでしょ。クッパマスだー、ダメだ。クッパマスはきついのよ。スター絶対にあの踏んでられるとか踏んだくられるなんでね。さあルーレット、さあ巻き上げられるんでしょうか。ここは持っていかれるを選んでいくですが、持ってないんでコイン半分11コイン授けていくという形。運命のキャッスルルーレットいきましょうか。まあ、ここでねキノピオ当たればいいからね。頼むぞキノピオ。で黄色黄色黄色、よーく狙ってるな、よーく狙って押した。クッパすぎろクッパすぎろ。あークッパだ、やばい。偽クッパ登場してもうたから俺スター買えなくなっちゃった。ハブリングマス自分で踏め。ほんなら3とか出して10は結構行き過ぎやわ。やられた。入れ替えミラー買っていったね。そして何マスまで行くかやな。ラッキーマスを超えてハプニングマスってことは左ルート確定になったな。これは左ルートで、まあ、テレサ待機やなみんな。やったー。さあここはもう早めに突っ込みたいね、クッパに。3突っ込めない、うわーやばい、コイン全部半分ぶっ殴られる。一番かんやつや。さあこれルーレットで1スター持ってかれるんで半分コイン奪われるからね。でかすぎ半分って、55枚になって思ったわ。トリプルサイコロ2番7番3番一気に走り込むつもり。どこまで走り込むんでしょうか。まずはテレサの論点ですね、まあ、ここは、まあ、俺から取るのかキノピコから取るのかという問題やね。ハックンから取ってったか、それ厳しいな。俺から15コイン取ってったね。そして何マスでしょうか。アイテムマスいいね。ここはダブルザイクロをゲットしていく。1対3でミニゲーム。ここはもう対決受け合戦でしょ。こんな全員1で対決受け合戦やで。3対1やで有利やから。うわーすごい、狙ってアーチェリーや。さあ狙ってアーチェリーかわせ、あぶね。最初当てられて70点まで、あぶね。あー20点当たっちゃった、やべ。よけろ、ナイス。あーちょろっとごめん、結構難しい。ふっ大丈夫、ここ大丈夫。いやあと20秒あんのかい。大丈夫？よし確定かわしやろ。あーマシコ捉えられ、めっちゃ捉えられ、もう終わりやんそれ。その30点痛すぎやで。ちょっと勝っただけで負けやぞ。よけろ、全力でよけろ、全力でよけろ。そうそうそう、おいいよいいよいいよ、絶対出らんねな。おいいいよいいよ、いけるよいけるよ、かわせ。ふっ、いやー俺の正解。なんでなんか俺のせいみたいになってるけど、ちゃうぞ。30点ど真ん中当てられた人物がおったんや。サイコロ7番、よしハブリングマスやろか。やったわやったやった、ハブリングマスや。よしハブリングマスか。さあこれで俺に展開が向く。あでもここシュウさんに入れ替えミラー使われて当てられたらもう負けかくなってまうな。それだけやめてくれ。いやーこう入れ替えミラー来そう。20コイン持っちゃってんもん。あ入れ替えミラー来るよな。ここで黒来たら終わりやぞ。マジで黒来ないでくれ。白色来ないで。よっしゃー茶色やった。ただこっからハプニングマスね、座られる可能性あるからね。ハプニングマス座った場合はでも奪いますやもんね。テレサの奪いますにかかることになるから。おっしゃあんな来ます、ビリーに渡すやね。これ7コインビリーに渡す。テレサ喜んでいます。で俺がもうここね確定なんで、スターまで1やから。
絶対にゲットできる。 OK、 スター確定。 You got a star。 さあ、スター買いまして、青マスか。まあこれしょうがないね。6個今でかいわ。ダブルサイコロ、ダブルサイコロ4と6、10番やね。結構いったね。これによりまずテレサの標的がまあおそらく俺でしょうねっていう感じ。俺から15コイン取ってたね。そいで持っての VS マスか。あー、これはまあ助かるっちゃ助かるのかもしれない。確定20枚やからな。さあ20コインずつ集めて、みんなコインなくなるから、これマジ大事やな。コインちょっと欲しいからね。ただ種目お供さんが選べるからね。お供さんが得意なやつ選んでくるよ。例えば連打得意とかやったらバッタのみの選べるし、なんかいいやつあればって感じやね。いや、ここどうすんの、間違い探し行くんや。俺苦手なやつやん。さあ行きましょう。完全にメタられたな俺。涼介ゲームズこれ苦手やとっててメタられてるんで負けるわけにいかん。ぶどう、はい、みかんやろ。ってことはみかんやっ、よっしゃ、オッケー、なんとか反応で。ここはまずはしっかり当てていったね。ラウンド2。さあラウンド2行きましょう。発表がありまして、右やった場合がこっちやな。右やった場合こっち、右やった場合が A や、右やった場合が A、 右やった場合が A、 右やった場合が A、 右やった場合が A。 おいしょー、この反応速度、全集中、いいよ。ラウンド3行こうか。さあまずはバナナ3本。バナナわからない。よいしょー、色が違かったね。完璧や。おっしゃ。なんで今日俺これうまいか言いますとね、風呂上がりだからです。血行が良くなってめちゃくちゃ頭冴えてるんで。はい、右と左が分かれたな。ってことはどっちかや。右やった、左やった瞬間右確定か。こっち確定。おっしゃ、完璧や。風呂上がりはね、やっぱ体ぬくぬくとなってますからね、もう頭冴えるんすよ。ファイナルラウンド行こう。さあブドウを、あー、なんかブドウの実がちっちゃいやつやな、一番右。ほんで実がでかかった瞬間みたいなとこあるよな。ちっちゃいってことは2択やな。ここ、おっしゃー、とんでもない反応速度、完璧、パーフェクト。さあこれによってだいぶコインねばっこり回収できたんで、か44枚まで到達したわ。1対3でミニゲームいきましょうか。3人側やから、まあ降りでキャッチやむずいか、まあ、クラッシャーロボかな、買わせるという意味では。さあトゲトゲプレートバトルを選んだね。どれでもまあええけどね。降りでキャッチ行こうか。降りでキャッチ、俺これ担当か、俺こっちや、左右担当やな。チャンス詰まってんぞ。いや惜しいな、こっち行く読みで素直にでかい。よっしゃー、追い込んだ。さあ残り3ターンですね。さあジャンボリフレンド、これがやっぱ無限の活字になってしまうからね。ジャンボリ、ドンキー、みんな近そうだもんね。キノピコの目の前や。サイコロ1番。さあこれは1番にすることによってまあ天気が変わりますけど、まあコイン足りんから大丈夫ね。キノピコに関してはキノコの回数券破れないでいく。サイコロ9番、スターまで到達やね。まあでもコインは足りないから大丈夫な、ジャンボリでこれ5コインもらえるだけやから。アドバンテージプレイヤー、リズム合わせるのが少し簡単になりますけど、もう少しとかいう概念ちゃうからね。どんなやね、これで少しってどない概念やねんっていう話ですから。今回俺ね R と L じゃなくて A と Y ボタンでいくわ。はい、ピッポッパ。 R ボタンねちっちゃいんですよ、ジョイコン。ピッポッパ、そうだからあの Y と A でやってみる、初めて。はいはい、やりやすい、やりやすい。やっぱこれ A でもいけるんですよ。 L やったら Y でいけるんだよな。パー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 、ピッポーパーポーパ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 ー、ピッポーピッピッピッポーピッピッピーポーパッポーテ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 ーって覚えてきてるからね、これやりすぎてね。ピーポーパッポーピーポーパッポーピーポ
ピー、ワン、ツー、俺ミスってる判定になってる、なんか知らんけど。俺もう一回ミスってるぞ、なんかどこかで。気づかなかった。やべえ、これキノピオ買ったらだいぶ痛い可能性がちょっと、いやー、テレさん、苦手か。苦手っぽいな。まあ、音ゲーやから、まあ、苦手かどうかでも出れますからね。ミスれ、ミスれ、ミスれ。まあ、ミスないよ。こんなんでかすぎやろ、それ。怒られんで、その太鼓の達人で、そんなことしたら。はい。うわー、ミスるわけないもんね。ちょ、俺も頑張ろう。はい。トートートン。あ、やりやす、このボタン。はい。トン、トートートン。あ、ダメかー。ちょっとミスった判定になっちゃったな。結構むずいな。やっぱパーフェクトってなかなか出ないね。はい。お友さんもこれは苦手という形になりますよね。まあさすがにやっぱアドバンテージが刺さるような。さあ、ここからサビに向かっていきましょう。ピッポッパッポン、テテテテテ、まあ、2点差やからワンチャンまだあるんで。ピッポッパッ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 、ミスる、あ、ミスった、よし、ミスったぞ、キノピコ。ピッポッピッポッパッピッポッパッピッピーピー、てててててて、どうか、惜しかった、勝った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 。さあ、ジャンボリーフレンドドンキーコング来たぞ。いや、これでかいで、どうしようかな。ドンキーの効果で飛んだ方がいいか飛ばない方がいいか微妙やな。飛ばずに確実にテレサ行くのもありやしな。そしてこれでまだ走り込みますからね。左ルート選択で、これ一旦あれやね、飛ばれたらまずいからスターに突っ込んだね。スターに突っ込んでクッパに変えるだけ変えてラッキーマス10コインをゲットしていく。ここ俺飛ばない方がいい気がするけどな。飛んでキノピコから逃げるのもありやけど、テレサできるっていう観点があるからな。もう飛ばない方がいいんじゃない。飛ばずに買い物2個した方が強そう。行こう。ちょっと出目頑張ってほしいな、ここ。オッケー。とりあえず買い物まで行ければ、まあ、次のターン、ドンキーコング別に取られても取り返せばいいっていう概念があるから。取られて取り返してみたいな感じ行こうかな。トリプルサイコルで取り返せばいいやろ。取りさえ行こうか。取りさえでドンキーコングかっさらい戦法でいいんじゃないですかね。そうすればまあ、テレサまでには多分取り返せるんで。で、キノコをまあ持っとくだけ持っとこうかな。でもって、青マスでもまあでかいからね。6コイン2つもらえるから、これでテレサ起動圏内入ってるからね。次のターン、ドンキー連れてテレサで暴れ回ることが可能。サイコロ3番は何でしょうか？アイテムマスやったっけ？アイテムマスやね。さあ、3位判定何が出るんでしょうか？呪いサイコロ。ちょっといたずらするかどうかレベルか。4人でミニゲーム、まあここは、まあ、ビューゴーに落とされるな。俺主張しようかな。いろいろ散布やったら狙われそうやしな。オッケー、ビューゴーで行こう。さあ行きましょう。ビューゴーに落とされるなですね。おっと、真ん中避けていって、思ってる以上にあんま滑るんで、一回こっちへステップ踏んどいた方がいいんかな。ジャンプステップが強いか。いやー、微妙か。あの、ジャンプステップの方がなんか走り出し早い気もするけどな。あ、そうでもないか。むずいわ。縦ちゃんと見とかないとな。縦横、あっと、こっち、テレサアウト。チョロプンもいけ。よし、チョロプンもいった。よっしゃ、いいよ。はい、こっちサイドチェンジでいきますわ。からのこっち、ピノピコかするけど耐えるよな、それ。で、こっちにサイドチェンジ、インコース、ダブルパンチ、クロスチョップ。うん、まあキノピコもここは耐えたという形で。オッケーオッケー。ラスト2ターン。さあ、ラスト2ターン入ってますからね。サイコロ9番で一気に圧かけ論という形。右ルートから回っていっての青マス止まり。キノコの回数券破れていったね。オッケー、回数券やからそんなね、パワー出ないと思うよな。トリプルサイコロでドンキーは取り返せるはず。さあ、パワー出んな。2足パワー出てないね。これがさすがに取り際圏内入った。さあ、どうか。あ、ドンキー、あ、取られないわ。しかも、あ、決闘始まってまうんか、これ。やべえ。決闘って、しかも、チャレンジモードの決闘ってスター奪えるんじゃなかったっけ。入れ替えミラーを買っていく。さあ、これで決闘やな。やべえ、これ強制的にスターなんかな。コインとか選べるんか、どうなる。あ、選べるわ。コインかスターか選べる。スターやな。うわー、うわー、もうこれ勝負決まってまうレベルやな。いや、マジで、あの、あれ来い、チョロボンのリフト来い。チョロボンビー玉レース、めっちゃシンプルやな。いや、負けたくないね。とりあえずパンチ主軸で頑張るわ。シンプルすぎんのな、これ。
いやー行こう。真ん中かき分けた方がいいな。まずかき分けて、さっき入れたらパンチでちょっと主張するわ。パンチされても前入ればいい。よし、はいはいはい、お願い。ふっ、そのまま隔離するわ。隔離、よっしゃ、隔離した、オッケー、端角や。さあこれでスター2枚になりましたからね。まああとはあれやねんな、テレサのねスター奪いますがあるからまだ負け筋あんのな。キョトーンで6コイン。ドンキーコングの効果は使わないでいきましょう。飛ばないで、ここも のびりボーナス無視してトリプルサイコルでテレサ行くわ。行きましょう。9番もうめちゃくちゃ走り回っていいからね。もうのんびりボーナスフル突破、よしフル突破いった。よっしゃ、もうなんならズタヤまで行くわ。ズタヤまで行ってもええからね、関係ないもん。とりあえずテレサしたいだけやから全貫通で行くわ。オッケー、テレサ行こう。でこれで、あ、でもあれやな、スター奪い先やない、今気づいたけど。トロップからコイン回収しよう。俺スター奪えると思ってたけどさ、誰もスター持ってないやん、そもそも。そうやったんや。お供さんから2回奪っとくわ。さあお供さんからね合計30コイン回収してたからね、まあ、これでテレサされる心配ない。お供さんがね土管からのテレサ怖かったから。アイテムマスで座って2回抽選しとくわ。さあここドンキーもおるから、なんかすごい、でもこういうアープボックス面白いね。さすがにみんなもバイバイ連打して負け確ムードですけど、まだ分からへんやんな、多分確定ではないよな、勝ち確ではない、まあ、ほぼ勝ちやけど。さあここチョロプーが土管使ってね、もしテレサ行っても大丈夫なようにチョロプーからもう30枚奪っといたんでね、テレサ行かずに、まあ、そこのマスといったところ。サイコロ1番、ここはまあお友さんがなんかのんびりボーナスっぽいよな、結構さっきから低いデメ当ててるからね。ボーナスミニゲーム来た。4人でミニゲーム行きましょうか。ここはまあホリホリトンネルですかな。ウーガンフィッシュでもいいが、あ、ウーガンフィッシュ行くか。さあ行きましょう。まあ俺の負け筋はほんまテレサされることか、あとはジャンボリフレンドすれたままクッパマスはまったらスター2つバレるからね、そこだけをケアした動きでいいのよ。ドンキーでどっか飛べたりするけど、飛ばない方がいいかもね。飛ばずになんかキノコとかで確実にクッパマス回避してターンエンドみたいなのが一番硬いんで、もうめちゃくちゃ硬い方法でいくわ。ジャンピングする必要性がないと思うからね。でチョロプーが今気絶したことによってチョロプーのテレサはなくなったね。チョロプーここ今コイン30枚やったから絶対に決めなあかんかったね。チョロプーの勝ち筋あったのにな、今ここ残ればテレサプラスのんびりボーナスでね逆転優勝やってんけど、それが今消えたんで俺はちょっとホッとしてる。オッケー、あーとテレサ大丈夫か、あ終わってからやね。ラストターン、さあラストターンいきましょう。まずはテレサが1番出したことによってハプニングマスでスターに変わりましたね。これで俺がスター変えたらでかいが、外れてしまってクッパマスに行くのが負け筋やからな。あ、入れ替えミラーでいけんのか。あ、キノピコ入れ替えミラーか。ここで俺と変われば俺、まあ、テレサできるわ。俺来いカックン、押してきた、やった。別にスターはあげる、スター1枚あげる。これで俺クッパマス回避できたんでかいわ。クッパマスそこにしかないからさ。オッケー、9番で、まあ、全然スターあげるわ。そのスター俺テレサでぶんどるわ。おめでとう。そしてラッキーマス止まりやね。ラストターンなんでコインをプレゼント、ダイレクトプレゼントだね。あ、10コインそういうことか、10コインダイレクトプレゼントね。でチャレンジモードってあれやね、チャンスマスないんやね。チャンスマスが隠しブロックとかもうそういうのなさそうやもんね。飛ばないですね、飛ばずに。で左側にも一応クッパマスはあんねんけど、ダブルサイコロやんな、ここな。クッパマスはあんねんけど分岐点やから絶対回避できんのよな。回避しよう。8と8と19番、どうやろう、テレサまでいけないかな。テレサいけないね。だからまあおとなしく終了するわ。青マスか、あー、まあラッキーマス仕掛けられてないよな、そこな、仕掛けられてないと思うんで大丈夫やな。オッケー、ラッキーマスでまあ安泰で終わっておきましょう。でこれドンキーの分でさらにコイン回収。よしよし、コインが多いからあとはもうのんびりボーナスがもしキノピコやったとしても勝ちやね。あとはチョロプーが最後何かできることあるか、ないんちゃうか、チャンスマスがないからね。さあチョロプー最後の土管で何を目指す。さあどこ、その先には何が見える、ドラッ、あ1マス、マジか。サイコロ4番にて、はい青マスやね。本来ねその辺にチャンスマスあんねんけどね。
チャレンジモードではチャンスマス取り上げられてるからね、完全に。4人でミニゲーム、まあ、アリヘイトランポリン行きますからね。さあ抽選会、アリヘイトランポリン行こう。さあどういきましょうか、まあ、結果的にどうなの、ジャンボリーミニゲームがやっぱ刺さったんかな。勝因って何やったんでしょうね。あ、やべえ、吹っ飛んだ関係ないよ、なんじゃこれはい、ということでね、マリオのレインボーキャッスルに虹がかかるという演出になっています。お疲れ様でした。ドンキーがハックンの旗を持ってくれてますね。よし、ドンキー勝ったね、ありがとうな。ドンキー大活躍やったね。まずはモニター見ていきましょうか。グラフに関してはあんま動かへんでしょうね、ほんまにスターが勝った人が少ないからね。横一線でそのまま過ごして、ひょっこりお出た。そう、ワンスターでめっちゃでかいもんね、グラフが。おお、突き抜けた。はい、それで2スターってことやね。そして最初のお知らせした通りボーナス覚えていますか、今回はのんびりボーナスですよということで、まあ、チョロプーが明らかに走ってなかったかなと見せかけてのテレサー、やりました、ハックンナイス、やったー。ということでね、チャレンジモード久しぶりにやりましたけど、また違う感じでね、面白かったですね。2110でした。あ、ポイントでなんかあんねや。ボーナスは今回ね関係ないですからね、ボーナスチェックはなしですね、もうのんびりで言われとったから。はい、ということでチャレンジモードでした。ご視聴ありがとうございました。